さんこんにちは。タミヤ RC カーグランプリ、はい、タミヤの RC カーで思いっきり楽しめるイベント、またやってきましたね。はい、私は前回初めてリポートさせていただいたんですが、はい、もうとにかく楽しくって、今回の大会も待ち遠しかったんですよ。楽しみですかね。はい、特にジュニアドライバーたちが見せた嬉しそうな表情や、はい、夫婦や親子、家族で初めて参加する皆さんの、あの楽しそうな笑顔が印象的でしたね。いいこと言いますね。タミヤ RC カーグランプリはビギナードライバー大歓迎のイベントですので、レースまだやったことないよっていう方にも、ぜひ参加してもらいたいですね。はい、さあ今ちょうど今練習走行やってるんですけれども、はい、会場の雰囲気どうでしょう。夏休みということもあって、ね、今回たくさんの方が来場されてますよね、はい、そして今回も個性豊かなカラーリング、はい、デザインのマシンの数々、はい、これも見てるだけでワクワクしますね、はい、そして家族で参加される方も多くて、はい、家族みんなが同じ趣味を楽しめるっていうのは羨ましいですね、はい、とっても羨ましいですね。高幸さん、はい、今回はどんなクラスが開催されますか。はい、今回はこちらの4クラスで開催します。ちなみにあさみちゃんはどのクラスに注目しますか。私はファミリーグランプリですね。ファミリーグランプリいいですね。家族みんなでレースに参加するというのも面白いんですが、はい、なんといっても1台のマシンを夫婦や親子で協力してリレーするというのがどんな展開になっていくのか楽しみですね。楽しみですね。それと高幸さん、はい、今回も弟子の小島恵里奈選手が参加するんですよね。出ますね、はい、前回よりもランクアップできそうでしょうか。はい、先ほどですね修行をしまして多少良くなったのかなっていうのが僕の感想なんですが、はい、本人曰く今日は優勝するみたいです。優勝？すごい自信があるみたいなので、はい、まあ、話半分に期待しようかなと思ってます。はい、はい、それではどんなレースになるのか楽しみです。まずは予選をダイジェストでどうぞ。 OK、 あさみちゃん、家族3人で1台のマシンをコントロールするファミリーグランプリ、お父さんの走りを子どもたちも応援、家族が一丸となって楽しめるのも RC カーの魅力だね。コントロールする順番もこのクラスのポイント。コミカルな走りで大人気のウィリーグランプリ、今回はビッグジャンプの攻略が勝負の鍵だぞ。ビッグタイヤマシンが火花を散らすレースは予選から白熱の展開。毎回ドラマが生まれるジュニアグランプリは今回も見どころがいっぱい。タミヤプラモデルファクトリー新橋店の小島恵里奈選手もこのクラスに参戦。高幸師匠との特訓の成果はいかに。10歳以下のちびっこドライバーもたくさんエントリー、レースを楽しんだぞ。RC 初心者にもおすすめのネオマイティフロックで楽しむバギーグランプリ、ビッグジャンプもかっこよくクリア、各レースで接戦が繰り広げられたぞ。予選からなかなか白熱した展開でしたね。はい、そうでしたね。あの今回、このレースに出る方は初めての方が多いって聞いたんですけども、はい、思ったよりみんな上手でちょっとびっくりしました。そうですよね、はい、あの私は特にファミリーグランプリなんですけれど、はい、あの家族が協力し合う姿って美しいですよね。美しいですね。もうお父さんが息子たちのために、はい、息子娘のために頑張る姿に感動しました。感動しますよね。この後のレースの展開楽しみですね。はい、この後は各クラスの決勝レースです。家族3人でレースに挑戦する夏休み特別企画、子供と一緒に初めてレースに参加する選手も多かったぞ。それでは注目選手にインタビュー、あさみちゃんよろしく。ファミリーグランプリに出場されている秋元ファミリーです。こんにちは。こんにちは。とっても可愛いマシンですね。今回この家族で参加しようと思ったきっかけは何だったんでしょうか。お兄ちゃんがジュニアで参加したいということなので、どうせなら下の子にもちょっと楽しさを分かってもらいたいかなと思って、ぜひファミリークラスに参加してみようと思って参加しました。こんにちは。こんにちは。このお父さんが作ったマシンどうですか。いいマシン、楽しかった。楽しかった。今回家族でご参加ということなんですが、家族で共通の趣味いいですね。あの思い出、あの夏休みの思い出にと思って
初めてなんですけど私も、はいはい、一緒に参加させていただきました。そしてお兄ちゃんはジュニアグランプリに参加するんですよね。なんで RC カーやりたいと思ったんでしょうか。お父さんがラジコンやってたからやりたいと思いました、うん、ありがとうございます。レース頑張ってください。ありがとうございました。頑張ってください。ファミリーグランプリに出場されている長澤ファミリーです。こんにちは。こんにちは。今回はこちらの町に、ね、出場してるんですか。はい。RC カーをもともと始めたきっかけって何だったんでしょうか。私はですね、パパとか弟がやってるのを見てちょっと難しそうだなって思ってちょっとやってみたとき楽しかったからです。今回レース走ってみてどうでしたか。速い人がたくさんいて難しかったです。なるほど。どういうところが一番難しかったですか。誰か その車に当たっちゃったり したりとかして、なんか違う方向に動いちゃったりとかぶつかっちゃったりとかで大変でした。なるほど。こうやってご家族で RC カーを楽しめるっていうのはどうですか。まあ、ちょうど夏休みでいい機会だったので、子供たちを連れて今日は来ました。レースしてるときは楽しいかな。車がいっぱいいるところが楽しい。ファミリーグランプリ頑張ってください。ありがとうございます。頑張ります。注目の秋元ファミリーと長澤ファミリーは予選3番手と4番手で決勝進出。初挑戦とは思えないいい走りを見せたぞ。ファミリーグランプリ予選第1位の西田ファミリーです。よろしくお願いします。予選レースを終えていかがですか。とりあえず久しぶりのレースだったんで、まあ、ちゃんと走ることだけを考えて予選臨んだんですけど、まあ、思ったよりも車がよく走ったんで、まあ、満足してます。せっかく取った1位スタートなんで、まあ、大事に、最後まで1位を譲らずに、まあ、帰ってこれればいいかなと思ってます。ファミリーグランプリ予選第2位の工藤ファミリーです。予選を終えて今のお気持ちいかがですか。上手にできた方じゃないかと思います。緊張しましたか。お母さんがアンカーなんですけど、まあ、なるべくお父さんと子供で少し周回稼いで、お母さんちょっとノロノロしてもリラックスして走れるように組み立てたいな。ファミリーグランプリ予選第3位の秋元ファミリーです。3位、はい、入りましたね。入社しましたね。そうですね。もうお父さんがかなりリードしたんじゃないですか。僕ももうミスしまくってたので、はい、なんとか差をつけてあげれるように頑張っていきたいと思います。なるほど。決勝に向けて何か作戦はありますか。作戦はですね、とにかく、まあ、安全運転を家内がしてくれれば、はい、いけるんではないかと下の子は意外に頑張ってますので、家内が花嫁ですね。はい、はい、曲がるところが難しくて、主人の声かけをちょっと後ろから気にしながら頑張ります。まもなくファミリーグランプリ決勝です。家族の絆と愛情いっぱいの走りに期待しましょう。ファミリーグランプリ決勝6分間でスタートとなります。それでは緊張の一瞬。さあ家族3人リレー方式で走行するファミリーグランプリがスタート。まずはお父さんがドライブする工藤ファミリーが飛び出した。秋元ファミリーの第一ドライバーは結城選手。どのチームも真剣な眼差し。まずは工藤ファミリーがトップで交代。第二ドライバーは長男の遥選手が登場。長澤ファミリーは智恵ちゃんにチェンジ。工藤ファミリーは息子さんの走りも活かしてるね。トップをキープしたまま快調な走り、そのままお母さんにバトンタッチしたいところ。あっとここでマーカーに乗り上げてカメカメ状態。ここでいよいよラストドライバーにチェンジ。
工藤ファミリーは父と息子のリードを守れるか。あーっとここで他のマシンと接触、早く助けてあげて。レース初挑戦のお母さんも頑張って走行しているぞ。しかしここで一気に追い上げてきたのはゼッケン1番の西田ファミリー。工藤ファミリーをかわしてトップを激走。そのまま逃げ切ってゴールイン。父息子そして娘婿という大人なチーム編成の西田ファミリーが優勝。秋元長澤ファミリーは予選順位と同じ3番手4番手ゴール。どのチームも協力して見事完走おめでとう。優勝した西田ファミリーにはネオマイティフロックのキットをプレゼント。このクラスは結果よりも楽しめたかが重要だね。ファミリーグランプリ優勝の西田ファミリーです。おめでとうございます。どうもありがとうございます。優勝した今のお気持ちいかがですか。レース始まってみてで、まあ、周りの皆さんがあの女性の方とかあとは子供さんと一緒にレースに出たのであのちょっと、まあ、自分たちの中であの場違いだったんじゃないかなっていうのがあったんですけど本気であのやらせていただきました。本当におめでとうございました。続いてはコミカルな走りにコースサイドのギャラリーも大注目のウィリーグランプリ。ビッグジャンプを飛び越える豪快なアクションにも注目。予選結果は以下の通り。レース初挑戦の羽田選手は予選5番手通過と大活躍。グリッドに並んだ9台のビッグタイヤマシン。それでは用意。いよいよスタート。グリッド順に第1ジャンプセクションにそのまま突入。そして注目の最初のビッグジャンプ。あっとここで2番手のマシンが転倒。トップ池田選手が後続を一気に引き離す。2番手グループは3台が接戦状態。池田選手はジャンプの着地も決まってるね。あっとここで池田選手着地に失敗。しかしここは落ち着いてリカバリー。転倒する周回遅れのマシンを冷静にかわす池田選手。イッツクー。最後のビッグジャンプもなんとかクリア。そしてそのままトップゴールイン。ホールトゥーフィニッシュの完全勝利。最後は前転でアピール。池田選手おめでとう。喜びのガッツポーズ。決勝結果は以下の通り。5位までは予選順位のままゴールイン。 B メインの結果は以下の通り。娘さんと参加している椿選手は3位フィニッシュ。ウィリーグランプリ上位3名の選手本当におめでとう。ウィリーグランプリ優勝の池田隆さんです。おめでとうございます。 ありがとうございます。今のお気持ちどうですか。いやウィリーやって長いんですけども初めて優勝したんですごい嬉しいです。今日の勝因は何だったんでしょうか。そうですね、とりあえずあの落ち着いてできたのが良かったですね、はい。うん、RC カーの魅力ってどんなところですか。そうですね、やっぱり誰でも楽しめるところ。特にあのワイルドウィリーってあの要はあのどんなところでも走れるじゃないですか、うん、それがやっぱり一番の魅力かなと思ってます。はい、これからも頑張ってください。はい、ありがとうございます。本当におめでとうございます。はい、ありがとうございます。高雪の RC ワンポイントレッスン。イエーイ、イエーイ。今回私が組み立てたネオスコーチャーにタミヤから発売されているオプションパーツを装着。このマシンでレースに参戦したいと思います。イエーイ。というわけで、はい、RC ドライバーの高幸さんに、はい、おすすめのパーツと、はい、その効果をしっかりと教えていただきたいと思います。お願いします。お願いします。はい、はい、前回のレースは散々な結果でしたよね、はい、そうですか。はい、めっちゃ頑張ったと思うんですけど、まあ、今回はあの師匠として、はいはい、弟子の
マシンのパワーアップをしていきたいと思います。ありがとうございます。で、はい、この中で、はいはい、このパネル装着してほしいオプションパーツを選んできました。はい、このようにいっぱいあるんですけども、はい、めっちゃありますね、はい、これ何つけていいか全然わかんないじゃないですか。で、はいはい、つけてきたので、うんうん、早速エリナゴを見てみましょう。あ、ちょっといいですか、開けてください。いいですか、開けちゃいますね、はい、ボディだけ外してください。バカ、おお、なんか青いのついてますよ。ついてますよね。ちょっとめっちゃかっこいいんちゃいます。先に説明しちゃいますけど、はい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 、先につけてもらいたいのは、うんうんうん、まずフルベアリングセットっていうのが1個、はい、で、今回もう2つつけてます。2つ、はい、はいはいはい、アルミレーシングステアセットっていうのと、ほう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 、アルミステアリングブリッジ、これいろんなカタカナが出てきて難しいところなんですけど、うん、なんかすごい難しい名前出てきましたね、はい、簡単に1個ずつ、はいはい、紹介します。あ、お願いします。まず、はいはい、フルベアリングセットっていうのは、うんうんうん、駆動系ですよね。そのいろんなタイヤがついてる回転部分のところをスムーズにするっていう効果があります。あ、なるほどなるほど、はい、なので、はい、メリットとしては、はい、車の加速感が良くなる。良くなる、うんうん、はい、大事ですね。まあ、大事ですね、そうですよね。で、うん、車の抵抗が減るんですね。抵抗が減るってことは、はあ、走行時間が伸びます。あ、走行時間、燃費が良くなる。あ、なるほどなるほど、はいはいはい、良くなりますね、うんうん、で、メリットはこの2つ。ただ、はいはい、デメリットあるんですか。はい、あります、はい、見えない。あ、つけたかどうかが見えない。そう、見えない。あ、なるほどね、はい、の縦役者ですね。そうです。あ、そう、なるほど、はい、なるほど、はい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 。今この青いって言ったところ、あ、これですね、これが、はいはい、あのステアリング、さっき言った2つなんですけども、うんうん、はいはい、これはもともとプラスチックの部品でちょっと柔らかいのもあるんですけど、うんうん、はいはい、ここにもベアリングが実はついていて。え、これですか。はい、あ、このネジのとこですか。ちょっと見えにくいところについてるんですけど、はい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 、それもステアリング のスムーズに動くところなので、うんうんうん、車が曲がる感覚っていうんですか、ね、はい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 、そういうのが体感できるパーツですね。なるほどね、はい、へえ、ここにこの2種類がついてるってことですか。そう、ここにこの2種類がついてる。ああ、なるほどなるほど、おほおほおほ、これただキラキラさしてるだけじゃダメなんですね。ダメですね。かっこいいだけじゃダメなんですね。性能大事です。そっか、はい、なんかキラキラしてるからうちめっちゃいいんやと思ってました。はい、それではパワーアップしたマシンを走行させてみましょう。いきまーす。じゃじゃじゃーん、じゃじゃじゃーん、ひょっ。お、ちょっとカーブめっちゃ曲がりやすくなってません。それパーツの効果が出てきてるってことですかね。パーツですか。はい、これどのパーツがいいってことですか。カーブこれは、うん、アルミレーシングステアリングと、はあ、アルミレーシングブリッジね、はあ、なるほど、はい、よっよっ、加速も良くて。加速も良くなった、うん、それはベアリングの効果が。ベアリングですか、はい、加速はやっぱベアリングがいいんですか。そうですね、はい、なるほど、あは。もうこれ私の腕も一緒に上がってるから優勝狙えますよ。すごい自信ですね。え、なんでですか。いやいや、ね、誰しもね、自信を持ってやらないとね。そうですね、そうですよ、チャンスはありますからね。そうですよ、ほら、え、ちょ、めっちゃうまないです、今のカーブ、うん、いい感じ、いい感じ。マシンもパワーアップしましたし、はい、今回私、いけちゃいそうな気します。申し訳ないんですけど、はい、今回優勝して、はい、師匠の元から卒業させていただきます。すいません。すごい自信ですね。あ、暇じゃないですか。すごいです、この自信は。まあ、とは言っても、はい、あのレース自体は一人で走ってるわけじゃないので。そうなんですよね。前回教えた、はいはいはい、そのぶつけないだとかいろいろ教えましたよね、はい、それをやっぱ、ね、忠実に守ってもらって、はいはい、今日のレース目標は何メインでしたっけ。とりあえず前回のままでいくと B メインなんですが。 B メインですが、はい、優勝。優勝、優勝ですよ、はい、目標は高く高く高く。そうですね、優勝です。はい、わかりました、はい、期待してます。見ててください、私の腕を見ててください。はい、今回表彰台目指して頑張ります。続いては小中学生と女性ドライバー限定のジュニアグランプリ。今回のレースでも一番人気、小島恵里奈選手の結果にも注目ですぞ。
それでは注目選手にインタビュー。あさみちゃんよろしく。ジュニアグランプリに出場している、今回がレース初挑戦の椿ななみちゃんです。こんにちは。こんにちは。今回レース初挑戦ということですが、 RC カーを始めたきっかけは何だったんですか？お父さんがやってるから。今回こういろいろやってみて、もっとこうなりたいなってところはありますか？もっと上手になりたい。上手になりたい。今日のななみちゃんの RC カーの走らせっぷりはどうでしたでしょうか？落ち着いてていいと思います、はい、そうなんですね。お二人のマシンを見せていただいてもいいでしょうか？お揃いなんですね、はい、かわいいですね。頑張ってください。兄弟でジュニアグランプリに参加している勝部ハルト君と涼太君です。こんにちは。予選終えていかがですか？3位だった、はい、思ったような走りができたかな？相手にぶつけられた。次はどんな作戦でいきますか？当たんないように。当たんないように。今回レースどうでしたか？面白かった。面白かった。思ったように走れたかな？ぶつかってなんか曲がれなくなっちゃった。次のレースはどうしていきましょうか？ぶつかんないようにちゃんと走る。頑張るぞ。おー、タミヤプラモデルファクトリー新橋店の小島恵里奈さんです。すいません、お仕事中、はい、あのどう、あ、お疲れ様です。予選どうでしたか？見ました。師匠、すみません、弁当食べてました。ですよね。ひどい。あのね、めっちゃうまいこと走ったんですよ。頑張ってました。結構ね、絡まったんですけど、でも何位だっけ、その組では4位だったんですよ、うん、4位で、全体的に11位らしくて、これちょっと、もしかしたら B メイン超えて A メイン残るんちゃいます？私ちなみにね、はいはい、今 B メインギリギリ、A メイン入るか入らないかぐらいなんですけど、その A メインの一番最後の人、うん、はいはい、そのタイム差言っていいですか？はい、パッと見た感じで10秒ぐらいあるんですよ。おっと、じゃあ10秒ってどれぐらいかっていうと、はいはい、このコースで 半周ぐらいって言うんですよ。それを超えたら、そう、それを超えたら A メインですね。まあ予選まだもう一回あるんでね。そうですよね。そうですよね。がっちり A メイン残っちゃいますんで、師匠を優勝狙っちゃいますんで、皆さん期待しててください。お願いします。ありがとうございます。予選トップの岡島選手は10歳のドライバー、レース初挑戦9歳の国安拓実選手はタミヤ RC スクール卒業生だね。ジュニアグランプリ予選第1位の岡島啓太くんです。予選走ってみていかがでしたか？すごく緊張して、負けるかと思ったんですけど、まあ途中から追い上げて頑張れたので、あれ良かったです。この後決勝がありますが、どんなレースにしたいでしょうか？この車の最低限の力を引き出して走りたいです。ジュニアグランプリ予選第2位の国安拓実くんです。予選レースを終えてどうでしたか？1位になりたいんだけど、しょうがないと思います。2位ってすごいよ。どんなところ頑張ったの？この相手がクラッシュしてるところを避けるっていうこと、あと分からないこと。目標は何でしょうか？1位になることです。ジュニアグランプリ予選第3位の中野龍太くんです。予選を終えていかがでしょうか？初参加なんですけど、3位といういい成績で予選が終わってほっとしています。どんなところに気をつけて走ったんでしょうか？ぶつからないようにすればそこそこは行くと思っていたので、巻き込まれないように走りました。目標は何でしょうか？もちろん優勝です。まもなくジュニアグランプリ決勝です。ジュニアドライバーの熱い走りととびっきりの笑顔に期待しましょう。決勝レースには9台のマシンが出走、まもなくスタートです。それでは用意。先頭の岡島選手が第1コーナーでいきなりハーフピン、しかしうまく立て直した。やるねー。岡島選手、鋭いコーナリングで1周目はトップをキープ。あっと、ここで周回遅れのマシンと接触。順位はどうなる？2番手のマシンがすぐ後ろに迫ってきた。トップの岡島選手、大人顔負けの集中力。各選手、マシンをコントロール姿はまさにレーサーそのもの。岡島選手の赤いトヨタ86が快走中。
あっとここでまさかの転倒。しかしこっからの立ち上がりが早い。 It's marvelous。 いよいよ各選手ラストスタート。岡島選手見事な走りでそのままゴールイン。ほっとした表情はやっぱりジュニアドライバーだね。お父さんが後ろから優しく声をかける、まさに家族愛。さあ今回は小島エリナ選手が出走した決勝 B メインにスポットライト。トップグループが接触している間にエリナ選手、グリーンのネオスコーチャーが一気に2番手に。どうじゃ、私の操縦テクニックを見たか。新しく装着したパーツのおかげか良い走りを見せるエリナ選手。あっと油断は禁物、まさかのコーナーフェンスに激突。もたつく間に8歳の椿七海選手が追い上げる。面白いレース展開だ。ややふらつきながらも快走を続けるエリナ選手。このままトップゴールとなるか。あっとここで得意の壁ドンならぬフェンスドンが出た。ここでトップに立つのはナナミちゃんだ。しかしここは意地を見せてエリナ選手も盛り返す。 0.1 秒差でチェックポイントを通過。このレースどうなるの。そしてインからエリナ選手が行った。再びトップだ。いよいよレースも終盤戦。まだまだナナミちゃんにもチャンスはあるぞ。そしてまたまたフェンスにつまずくエリナ選手。ほんと好きね。ナナミちゃん落ち着いた走りでトップに返り咲いた。恐るべし8歳の女の子ドライバー。お父さんと RC を始めたナナミ選手、なんか楽しそうだね。あっとしかし再びエリナ選手が追いついてきた。まさか前回と同じ場所でクラッシュ。自滅したエリナ選手を置き去りにしてナナミ選手が快走。そのままトップゴールイン。 B メイン優勝は椿七海選手、おめでとう。そして崩れ落ちるエリナ選手、ほんと悔しそう。いいバトルを繰り広げたお互いを称え、両者ハグハグ。これぞレースの醍醐味だね。 C メインの結果は以下の通り。6歳の久保田選手が見事トップゴール。ジュニアグランプリ総合優勝の岡島選手にはネオマイティフロックのキットをプレゼント。本当におめでとう。ジュニアグランプリ優勝の岡島啓太くんです。おめでとうございます。ありがとうございます。このレース展開、何か作戦はあったんでしょうか。スタートして離してから、そこから当てないようにゆっくりしていって、それでいけるかなと思いました。なるほど。 RC カーの楽しさって何ですか。バトルです。バトル、はい、これからもぜひ RC カー頑張ってください。はい、おめでとうございました。続いてはネオマイティフロックのみのワンメイクレース、バギーグランプリ。RC カー初めての方にもおすすめのマシンです。バギーグランプリ予選結果は以下の通り。予選2番手の福川選手は福岡県からの参加だぞ。決勝レースは9台のマシンが出走。まもなくスタート。それでは用意。トップグループが一斉にジャンプセクションに突入。
1周目トップはゼッケン1番の市川選手。ビッグジャンプも楽々クリア。鋭い走りで早くも独走態勢。ネオマイティフロックは本当によく走るね。混戦の中ビッグジャンプで他のマシンを飛び越えて着地、ワンダフォー。市川選手のマシンは危なげなく周回数を重ねていく。あっとここで他のマシンと絡んで転倒。しかしポジションはキープ。そのまま逃げ切って1番市川選手がポール2フィニッシュで優勝。照れながらのライトガッツポーズ。初参加での優勝本当におめでとう。決勝結果は以下の通り、レース初参加の武田選手も5位入賞です。 B メイン決勝結果は以下の通り、優勝したのは初参加のジョニス選手。今回は初参加選手の活躍が目立ったぞ。バギーグランプリ上位選手おめでとう。バギーグランプリ優勝の市川清隆さんです。おめでとうございます。ありがとうございます。今のお気持ちいかがですか。今回レンジャーズの代表で優勝とミッションが指令が出たので頑張りました。じゃあ見事ミッション達成ですね。達成ですね。本当におめでとうございます。ありがとうございます。ビギナードライバー大歓迎のレースイベント、タミヤ RC カーグランプリ、いかがでしたか。本当に迫力満点のレースでしたね。はい、そうでしたね。今日良かったですね。はい、もうそれぞれのクラスでのドラマ、はい、あれも見てて感激しちゃいますね。子供とか泣いてましたからね。ですよね、はい、こう親子の愛とか、はい、夫婦の愛とか、はい、それから兄弟間の愛も見えて。あ、そうですね、今回多かったですね。ですよね、はい、まあ、ファミリーグランプリには注目していたんですけど、はい、それ以外のジュニアグランプリですとか、はい、あとウィリーやバギーでも、はい、やっぱりこう親子間の関係とかでうまくレース展開運んでいたりするんですね。なんかチームワーク良かったですね。ですよね、こう応援する子供とか、うん、そうですね、いいですよね。微笑ましかったです。ああやって家族みんなで楽しめる RC カーって素敵ですね、はい、楽しいですね。タミヤからは今回紹介したマシン以外にもたくさんの種類の RC カーが発売されているので、気になった方はタミヤのホームページをチェック。タミヤ RC カーグランプリ、次回は君からの挑戦を待ってるぞ。エリナの反省会ということで、前回に続き2度目のレースでしたが、はい、エリナ選手どうしてでしたか。はいはい、いや反省するとこないでしょ。本当ですか。ナイスナイス。本当ですか。ナイスナイス。いや、まあでも振り返ってみると、はいはいはい、前回の反省会の時に次は、うん、あの B メインに行くって言ったんですよね。そうです。で見事有言実行しましたよね。そう、有言は実行しましたよね。ちょっと腕上げましたよ、腕。師匠どうですか。まあよくやってたと思いますよ。 B メインで2位まで上がりましたからね。いやいや、途中まで1位だったでしょ。そうなんですよね。そう、あのちゃんと見てたからね。いやいや、あのでも7位スタートして1位になって、はいはい、しばらく1位でしたよね。そうで、なぜか最終的には1位を奪われいや、そんなことない。あの1位の人に1周ラップされたよね、確かね。しかもあの範囲前回と同じなんですよね。そう、あの自分のミスっていうね、同じところにぶつかっていたっていう。そんなことはないと思うんですけど、ね、あれも一応作戦ですよ。作戦です。作戦そう、すごいね、うち優しさを持ってるんで、はい、ね、あのしかも女の子だったじゃないですか。ね、優勝者ななみちゃん。そうそう、ななみちゃんね、だったのでやっぱ私が一応ね取るわけにいかなかった。いやいやいや、私見てましたよ、あのマシンを動かしてるエリナ選手。そんな顔はしてなかったですよ。完全にやったるぞ的な感じです。悔しくてしゃがみましたからね。まあ結果的に後付けしたんでしょ今の。そんなことはないですよ。何をおっしゃってるんですか。ただ前回と比べると本当に、はいはい、そうですね、
すごい変化です、ね、ちなみに私一切練習なしですからね。そうだね、車俺が預かってるからね。それを褒めることなんですか。まあね、まあ、運もあるしね、レースってね。運ですか、うん、実力ですやん。まあそうですね、そういうことにしましょう。あれ、次の目標はどうするんですか。もうね、最初から決めてる A メインの優勝ですよ。 A メインの優勝、優勝ですよ。あ、そうです。段階踏みません。A メインに出るとか、ね、まずね、入ってから勝つっていう。いやいやいや、優勝ですよ。 あの目標は高く、高く高く、そうです。じゃあ次回の目標、それでいいですか。大丈夫です、大丈夫です。 A メイン優勝。でも大丈夫です、大丈夫ですね、師匠。はい、そうですね。頑張りましょう。もう早くね、師匠から卒業しないとね、いけないんでね。じゃあ次に向けてちょっとまたアップデートして持ってきますので、はい、よろしくお願いします、はい、頑張ります。結局師匠頼みじゃん。他力本願で。次回も頑張りましょう。頑張ります、ありがとうございます。